よろばねせよ、しゅすみか。本日なんですけど、本日は僕の最近の朝のスキンケアの商品をご紹介したいと思います。一緒にスキンケアをやりながら紹介していきたいと思います。それでは早速行ってみましょう。本日もご視聴いただきありがとうございます。本日なんですけど、本日は僕の最近のね、スキンケアの商品をスキンケアをしながらご紹介していきたいと思います。そちらの朝のね、シートマスクをして、マスクってこちらのマスクね、このね、マスクね。このマスクの肌荒れとかに効く、あとまあ普通にね、使ってても全然アンチエイジングとかね、そういうものにすごくいいシートマスクなんですけども、そちらの方をご紹介させていただいたんですけども、まあ気になる方はね、こちらの上の方に URL を貼っときますので、そちらの方も見てもらえればと思います。で、その後にスキンケアですね、早速いきたいと思います。はい、なんで早速なんですけども、このベアをね、僕今ちょっとずっと使ってて、これめちゃくちゃいいのでこれ使ってるんですけど、朝今これを使います。これを使うんですけど、コレオのセラムがあるんですけども、それじゃなくて僕は今こちらを使っております。センテリア24のねパワーアンプルなんですけども、こちらがめちゃくちゃね僕肌に合うのでこちら使ってるんですけども、アンプルとかだったらね何でもいいかと思うんですけども、そちらの方を使ってみてください。で、このアンプル自体がめちゃくちゃいいんですよ。これね。で、こうやって塗っていきますか。塗っていきまして、こちらのコレオのベアを使用します。こちらね。もう最近はね、アプリを使わないでね、こちら使うんですけど、こうやってやっていきます。最近ね、こちらね、マスクをしてたら肌荒れしちゃってね、皆さんやっぱマスクの肌荒れすごく多くないですか？で、それで前回マスクの肌荒れにいいシートマスクをご紹介させていただいたんですけども、で、そのマスク自体がね、もうすごく韓国でもいい商品になっておりますので、ぜひぜひそちらの方も使用してみてはいかがでしょうか。で、このベアなんですけど、まあね、話がすぐいきなり変わっちゃったんですけど、このベアめちゃくちゃいいですよ。で、最近これすごく流行っていて、韓国でね、まあ日本だとまだ購入できないんですけど、来年かな？これ発売するみたいなので、まあぜひぜひね、チェックしながら、もしかしたら早く発売するかもしれないので、下の方にURL 載せておきますので、そちらの方もチェックしていただければと思うんですけど、まあこれめちゃくちゃいい。ね。このティーソニックのね、この振動ね、これが強度がね、まあ、他とは全然違くなくて、まあ、前回も比較動画の方を上げたんですけども、最近やっぱりすごく話題になってて、その2つでね、話題になってるっていうのも、そちらの方も前々回から上げさせていただいたんですけども、そちらの方もチェックしてもらえればと思います。上の方に載せておきますね。で、それがね、やっぱりね、強度が全然違うので、まあその数字でちゃんと出てるんですよ。表もね、出してちゃんと説明させていただいたんですけども、やっぱりその数字だけは全てじゃないんですけど、まあ効く効かない、その機械の性能だったりあるのするので、まあ、果たしてすごくその数字を上げればいいってわけではないので、僕の周りの人だと周りと数字を一番下げてやってる人もいたりして、肌が綺麗な人でね、でそういう風にやってる方もいるので、果たしてその人にどういうものが合うかっていうのはわからないので、そこら辺ね、ちょっと終わりました。これ3分終わりましたね。もう3分やります。僕これってね、マックスレベルなんですけど、5段階の5、最強なんで、ビリビリビリっていくんですけど、割ともう最近は慣れてね、ビリビリも慣れて、こんな感じでやってるんですけど、これやるのとやらないのは、本当にね、肌の張りが違うんですよね。全然違う。なので、これめちゃくちゃおすすめです。こういう美顔器って、やっぱりするのとしないの、本当にね、断言できますよ。全然違います。使用してるのと使用しないのだと。はい。で、あと今、こういうね、自宅でできるケア、おうち時間っていうのが増えたかと思うんですけど、なかなかやっぱエステとか行けなかったりしてね、通ってる方とか特にね、こういうのを自宅でするっていうのはすごくいいかなと思います。まあ値段もね、まあそこそこまあ2万ちょっととかしちゃうんですけど、まあ長い目で見たら全然いいんじゃないかなと僕はすごく思うんですけども、いかがでしょうかね。全然いいんですよ、これ。ケーターがあって、やっぱこの頬部分の張りが全然乾くかな。これをやってもうそろそろ1ヶ月なんですけど、全然違う。何度も言いますけど本当に違うんですよね。これもう朝と晩僕は毎日してるんですけど、いいですね。これこんな感じでグーって上げて、でこれ僕結構おすすめするのが、もう割とこうやってグーってやりがちなんですけど、あのね、軽くで乗せる程度にねピリッてやった方がチリチリ感がすごいので、もしかしたらそっちの方が効くかなと思って最近気にしてそういう風にやってはいるんですけど、チリチリチリってくるのがこうやってガーってやるより、こうやってやった方がゆっくりやった方がくるんですよね。あ、3分終わりました。はい、まあ今日はね6分ぐらいにしておきましょう。まあだいたい時間がない時は3分だけ、時間がある時は3回ぐらいにしております。はい、でこんな感じで
アンプルをしました。でアンプルをした後に、まあ、割とねこれは皆さん知ってるんじゃないかな、こちらになりますね。まあこちらも皆さん知ってるんじゃないかな、ドクタージャルタの歯科クリームなんですけども、歯科ゲルね、こちらがめちゃくちゃいい。夏はね特にねこれがすごくおすすめかな。さっぱり使えるので僕はこれが大好きです。はい、まあ吹き出物とかねニキビとかねできちゃったので、マスクですよ。マスク本当にマスクのそのなぜマスクで肌荒れするかっていうのも前回挙げておりますので、そちらの方も見てもらえばと思うんですけど、マスクもねちゃんと気にしてケアしていかないと、マスクの使い方っていうのもちゃんと気にしていかないと本当に肌荒れしますので、僕もやっぱり気にしててもやっぱり肌荒れしますので、そこら辺はね皆さん前回の動画もちょっと見ていただければと思うんですけど、まあ、詳しくはちょっと割愛させていただきます。でこうしてドクタージャルトのクリーム終わりました。その後にまたドクタージャルトのこちらになります。まあ夏とかね非常に向いてるクリームなので、今日はちょっと気分的にこちらを使ってるって感じです。サンクリームとかだと日によって割と結構変えたりとか、この後に BB クリームとかクッションファンデとか使う時には変えたりとか、今日天気が良かったらサンクリーム変えたりとか、結構サンクリームは結構変えがちなので、今日はこちらのドクタージャルトですね僕は使います。でこんな感じ、これ足らないかな、こんな感じで塗っていきます。ちゃんとねこうやって耳もね、耳の裏ってすごく焼けるんですよ、やっぱ耳の裏もね。で首とかはねちょっとまた違うサンクリームを塗りますので、そちらの方はちょっと今回割愛させていただきます。顔だけっていうところでね今回はご紹介させていただきます。でこんな感じ、どう、全然違くないですか、どうですか、全然違くないですか。こんな感じになります、スキンケア。まあ、割と本当にね最近やっぱ夏とかはあんまり塗りすぎも良くないかなと思いますので、それでちゃんと UV ケアして保湿をするっていうところと、あとはそのエステ並みのケアを自宅でできるっていうものをして、あとマスクのねそのね肌荒れとか摩擦に折れた肌のケアっていうのをしっかりしていくっていうのをちゃんと心がけてやっております。まあ、こんな感じになりますかね。どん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 シンプルになってって、やっぱりその日によったりとか時期によったりとか結構僕変えたりするんですけど、まあ本来ね全特化とかあんまり良くないので、スキンケアの買い方みたいなものも、まあ、また今後ね上げていきたいかなと思いますので、そちらの方もぜひね気になる方下のコメント欄の方にコメントいただければと思います。はい、今回はねこんな感じになります。はい、また何か気になることとかありましたら下のコメント欄の方にコメントいただければと思います。今回も最後までご視聴いただきありがとうございます。今回の動画がいいねと思いましたら高評価チャンネル登録よろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。じゃあね、アニョン。